やっと分かったわ。ミルドレッドだったのね。あなたが主人と。座ってお話しした方がよくはありません。アルタグラシ、やめてちょうだい。あなたに私の名前を口にしてほしくないわ。それもこんな女なんかの前で。自分の部屋に行ってくるわ。また後で話しましょう。マンションまで与えて、ここは何なの？愛の巣ってわけ？あなたがこんなバカなことしてたなんて。今のお前は話し合いのできる状態じゃない。いいえ、話し合いましょう。彼女に車を買ってやった時の書類に堂々とサインしているのは、もうバレたって構わないと思ってたからなんでしょ？説明を聞こうという気はないのか、アルタグラシ。説明？何の説明よ。言い訳しても無駄よ。さっきあなたの顔を見た瞬間に全てが分かった。本当絵に描いたようなバカ面だったわ。上院議員ともあろう人がこんなところで国の重大事を検討してるとは思わなかった。あなたには心底失望させられたわ。今すぐには無理だろうが、わしの言い分も聞いてくれないか。訳があるんだ。それなりの訳があれば嘘も許される。バカにしないで。私は決してあなたを許さないわ。絶対に。その夕顔はゴミ虫に愛されてると感じた。彼なしでは生きられないと。そして彼女は花びらを開いた。月も出てないのに開いたんだ。ゴミ虫は夕顔に包まれ、二人はとっても幸せになった。素敵なお話ね、マリソル。ただのくだらない話さ。ねえ、そんなことないわ。あなたが作ったの？まあね。いろんな話を組み合わせて近所の子供たちに話して聞かせたんだ。ゴミ虫だって幸せになれるってことを教えたかった。なぜここに？うちに何の用なの？迷惑をかける気はない。君と話がしたいだけだ。いい加減にして。何度言えばわかるの？話を聞いてくれ。お願いだ。話すことは何もないわ。帰らないなら警察を呼ぶわよ。行かないでくれ。もう耐えられない。信じちゃくれないだろうが、初めはそんな気はなかった。いつの間にかこういうことになってて、わしは。そう、いつの間にかね。こんなにひどいことをしておいてその気はなかっただなんて、もう少しまともな言い訳は思いつけないの？なんて情けない人なの。私をバカにするのもいい加減にして。夫が愛人に買い与えた部屋でゆっくり腰掛けてあなたの言い分を聞くと本気で思ってたの？ならどうして欲しいんだ。スキャンダルか。お互いいい年をした大人なんだ。大げさに騒ぎ立てることはないだろうが。もちろんないわ。今さら大騒ぎする必要はないものね。この部屋でのあなたを見て決心がついたわ。
終わりよ、ビクトール。どうぞこの家で若い愛人と新しい生活を。お別れよ。これ以上何も言うことはないわ。私たち夫婦はもうおしまいね。話しておくたびを痛いわ。話をするというまではダメだ。言わないとディオニシオみたいに殺す。俺を許せないのはわかる。でも娘のことは別問題だ。あの子のためにも良くない。何が良くないの？父親に合わせないことだ。嘘をつくことも。嘘はいけないだなんてよく言えたものね。あの子の身になって考えてくれ。誰が父親なのか知るべきだ。私の考えは変わらないわ。あなたにアナ・ルイサに会う権利はない。うちに来たのはあの子に会わせる気になったからじゃないのか？そうよ。でも気が変わった。絶対に会わせないわ。あの子を愛してる。君にはこんなことする権利はないはずだ。俺は何としてもあの子に会う。あなたはアナ・ルイサに悪い影響を及ぼすわ。理由は分かってるでしょ。説得しようったって無駄よ。なぜ気が変わった？気づいたの。あの子のためになると考えたのは間違いだったと。マカレナとキスしてたからか。俺がマカレナといるのを見て、嫉妬してるんだ。バカなこと言わないでよ。なんで私が嫉妬？焼いてるんだ。まだ俺は愛してるってことさ。いいえ、違うわ。愛してなんか、これは別の感情よ。愛とは何の関係もない。そうじゃない、分かってるだろ。俺が忘れられないんだ。何言ってるの？あなたは過去の人。あなたへの気持ちは全て消えてしまったわ。あなたが全部壊してしまったのよ。後に残ったのは悲しみだけだった。何百回でも大声でそう叫べばいいさ。でも君は俺を愛してる。自分でそれを認めたくないだけだ。いい加減にして。私はあなたの言葉なんかに惑わされないわ。アナ・ルイサがあなたが父親と知ることは絶対にありえない。法に訴えるのは避けたいんだ。前にも言ったように、このままじゃ裁判で戦うしか。あの子を守るためなら何だってするわ。争いたくないんだ。そんなことしても誰も喜ばない。アナ・ルイサが傷つくだけだ。よく考えてくれ。考えることは何もないわ。じゃあ俺たち裁判で対決することになるな。いいわよ、そうしたければ。戦いましょう。でもアナ・ルイサには合わせない。彼にいつ真実を？あれにも何度も聞かれたよ。だがな、グイド、まだその時期ではないと思ってるんだ。ですがイスマイル、オクタビオには心の準備が必要ですし、ヒメナにも知らせるべきです。そう言うが、口で言うほど簡単じゃない。非常にデリケートな問題なんだ。カジェーナの反応は予想がつかんし、オクタビオだっていきなり実の父親がこの私だなんてことを聞かされたらショックだろうし、せっかくの信頼関係も壊れてしまいかねない。つまり拒絶されるのが怖いと？まあされても当然だからな。生まれたばかりの息子を捨てたんだし、息子を育ててくれた女まで捨てた。そんなことをしたのもカジェーナを追うためだ。あの女に
復讐するためなんだ。身も心も支配された。カジェーナの策略にはまり、気づいた時にはもう全てを失っていた。どうすることもできなかった。遅すぎたんだ。しかし状況は変わりました。今はあなたが全てを支配できる立場だ。そう、そうだな。確かに躊躇してばかりもいられない。計画を進めんとな。遅かれ早かれオクタビアも真実を知るんだし。しかしそれはまだ先のことだよ。その前にやらなきゃならんことがある。お任せよ。やるべきことは全て分かってるな。ええ、もちろんです。指示通りに今夜カジェーナの工場を襲撃します。うまくやってくれよ。工場での事故に見せかけるんだ。いいな。カジェーナに疑われないように、あれの壮大な野望を少しずつ叩き潰してやれ。予想通り、イスマエルとペドロ捜査は刑務所で同じ棒にいました。それで納得がいくわ。イスマエルから話を聞いたのね。しかしなぜあなたに興味を。狙いがあるんでしょう。おお、金ですか。そう。いいえ、あれだけの家を買うことができるのよ。単なる小物じゃないわね。お金なんかよりもっと、コルソの石だわ。高価なものだとおっしゃってた例の石ですね。でも消えたの、イスマイルの死後に。随分探したけど、どこにもなかったわ。数百万の石よ。それが敵の狙いだと。それは分からないわ、マティアス。どんな理由があって私を苦しめてるのか、彼には一度会うべきね。すぐにセッティングしてちょうだい。どうやって。あなたの仕事でしょ。子供たちは会ったことがあるわ。彼を捕まえたら所有権のことで法的問題があるとか何か適当に言って、後日は何でもいいから会ってみたいの。真実を探り出してみせるわ。望みは何か。敵がその気ならこちらも相手になるわよ。この目で見たの。ビクトールは彼女と一緒だったわ。愛人はミルドレッドだったのよ。落ち着いて、アルタグラシア。ビクトールはくつろいだ姿、彼女は裸同然で出てきたわ。でもあのビクトールがそんなことを。裏切ってた、嘘をついてたのよ。絶対に許さないわ。ちょっと待って、あの女が計算づくでうまいことたぶらかしたのよ。いいえ、二人の関係は本物だったわ。昨日や今日の関係じゃないの。車を買ってやっただけじゃない、マンションまで与えてたんだから。まあでも信じられないわ。ビクトールみたいに地位も教養もある男があんな女の虜になってしまうなんて。事実なの。私悔しくて悲しくてたまらない。負けちゃダメだよ。ミルドレッドなんかに家庭を壊させてなるもんですか。ビクトールがあんなことしてたのよ。もう壊れてしまってる。そんなことないわ、アルタグラシア。諦めないで。そうやって我が身を憐れんでばかりいる場合じゃないんだよ。お前は家を守らなきゃ。向こうはただの愛人、お前は妻よ。どっちの立場が上かわかるでしょう。強気に出ればいいのよ。そして夫を取り戻すの。もう終わりよ。離婚するって決めたの。ねえビクトール、元気を出して。なんとかなるわ。いや、とてもそうは思えん。こんなことになろうとは。でもなってしまった。私だってあんな恥ずかしい目に遭わされるなんて。その上
奥さんたら怒りに任せて私の方を。あれは動揺してたんだ。あんなことはしない女なんだが、だが状況が状況だったから。ひどいビクトール、奥さんをかばう気？そうは言ってない。ただあれの反応も当然だと。人を叩くのが当然？悪口は言いたくないけど、あれが彼女の本性なんだわ。いつもは奥様らしく補助品にしてるけど、一皮むけばああよ。分かったでしょ。もうやめてくれ。黙れ。ビクトール、怒鳴るなんてすまない。つい大きな声を、考えをまとめようとしているのに君が横でごちゃごちゃ言うから。じゃあどうしろっていうの？奥さんにあんなことされて黙ってろって？私といると両親の呵責を感じるからおとなしくしてろってこと？そうは言っとらん。言わなくてもわかるわよ。腹が立つから私に八つ当たりしたいんだわ。誰にも八つ当たりする気はない、ミルドレッド自分のバカさ加減に呆れてるんだ。バカをやった。それって私たちの関係のこと言ってるの？そう、あなたを愛してあなたの愛人になって、その代償がこれってわけ？平手打ちされても、虫けらみたいに侮辱されても我慢しろって？私にだって感情はあるのよ。いいかい、ミルドレッド、君を責めるつもりはない。バカっていうのはわしのことだ。君に出会えたのは人生最高の幸せなんだから。わしにもわからない。一体どうすればいいのか。もう泣かないでくれな。どうせ私は何の価値もない女よ。幸せな夢を見させてもらったわ。でも忘れるしかないのね。きっとあなたは私を捨てるんだわ。いいよ、そんなことを言わないでくれ。だってそうでしょう。彼女は奥さん、私は愛人なのよ。あなたは帰ってく。全部奥さんに返すわ、私のあなたへの愛も。ミルドレッド、ミルドレッド。お客様、勝手に入られては困ります。どこに入ろうと僕の自由だ。奴を呼んできてくれ。困りますわ。どうした？お前に用がある。私はお止めしようとしたんですが、こちらの紳士が。いいんだ、構わない。こちらの紳士と二人にしてくれ。俺が何とかする。驚いたね。使用人もいるのか。雇ってほしいのか。悪いが、人でももう足りてる。いや、違った、そうだ。コックがいないが、お前は卵も焼けないだろ。図に乗るなよ。乗ってないさ。で、何の用だ？何しに来た？さっさと言えよ。僕の妻と子供に手を出すな。アナルイサに対してお前には何の権利もないんだ。アナルイサは俺の子だ。いいや、あの子のことは諦めるんだな。裁判所に決めてもらう。バカ言え、お前殺人犯なんだぞ。ん？裁判所が親の権利を与えるわけないだろう。大声出すな。ここは俺の家だ。何様のつもりだ。たまたま僕の家に住んでるからって僕と同等になった気でいるのか。冗談じゃないね。お前人殺しなんだぞ。お前なんかクズだよ。そうか。じゃあなんで会いに来た。会いに来たんじゃない。
お前が僕の家族に近づかないように釘を刺しに来ただけさ。よく覚えておけよ。アナルイスは僕の子だ。どんな手を使っても。うるさい、黙れ。それで彼は捕まった？まだです。電話をかけてもカセレスの部下とやらが出るだけで。だったらあなたの手下にあらゆる手がかりを負わせなさい。手を尽くします。結果を出してよ。がっかりさせないで。いつもそう心がけてます。あなたを守るのが私の使命ですから。そう、口先だけじゃダメなのよ。結果を出してくれないとね。最近ちょっとたるんでるんじゃない？あなたも急に年を取ったのかしら。ここのところ難しい問題が続いてますので、そのせいです。その通りだわ。だからこそ敵と戦って勝たなくちゃいけないのよ。開けて。どうも。いいかい？もちろん、どうぞ。受付に誰もいなかったもんで。あ、ええ、こんな時間ですもの。もう帰ったのよ。私たちも帰るところなの。うん、急いでる？ああ、いいよ。あなたならいいわ。うん、マティアスの言うことなんか気にしないで。アナルイサは俺の子だ。お前たちが何と言おうと、俺は自分の娘に会う権利を手に入れる。諦めろよ。頑張っても無駄だ。どうして？前みたいに弁護士や判事たちに金をつかませる気か？今度はそうはいかないぞ。今の俺には力がある。何が力だよ。お前の力じゃない。見せかけさ。お前がどう思うと俺には関係ない。目的を達するためにはどんな手も使う。そして俺が勝つんだ。正当な権利を主張してるんだからな。お前は父親にふさわしくない。そうか、お前だって立派な父親と言えるかな。お前は犯罪者だ。俺の家に押し入ったことを忘れたわけじゃないだろう。何のことだ？何のこと？ちゃんと分かってるんだろ。話は終わりだ。とっとと出てってくれ。お前、出てけと言ったんだぞ、リカルド。お前は不法侵入者だ。俺の家に俺の許可なく入った。撃たれたって文句の言えない立場だな。お前にそんなことできないね。お前は条件付きで釈放になってるんだ。ヘマをやったらそれで終わり。檻の中へ逆戻り。いいぞ、やれ。そうやれよ。写真に収めてパシャ裁判所に持ってくから。覚えとけ。お前を一生刑務所の中に閉じ込めてやる。その言葉そっくり返してやるよ。真実が明らかになり、そのお坊ちゃんの仮面が剥がれたらおしまいなのはそっちだ、リカルド。お前は犯罪者なんだからな。そうだろ、リカル。あなた最近こんな風に突然の訪問が多いのね。わざとじゃないよ、たまたまだよ。ん？偶然この辺りに来たもんで。で、まあそれで運が良ければ君に会えるかと思ってね。ん？いい時に来たな。残念、もう帰るところだったんだ。今出ると道が混んでる。ですが先ほどお帰りになると。渋滞は嫌いなの。外で待ってて。お友達にはなれないようね。え？そんなことないさ。いいやつだと思ってるよ。しかし、まあ随分不愛想だよな。私が来るたびに蛇のような目を向ける。さっきだってそうだ。まるで脅しだ。彼に悪気はないのよ。なるほどね。まあ彼の気持ちはわかるよ。君のような女性には守ってくれる人が必要だから。自分の身は自分で守れるわよ。うん、どうぞかけて。お先に。ありがとう。オマール、マティアスは
ただのボディーガードじゃないわ。大事な補佐役なの。彼のおかげで今がある。彼を咎める気はないさ。ただそのどんな女性でも弱気になる時があるから誰かに守ってもらわないとね。ご主人が亡くなった時は。どうしてそんなことを聞くの。別に理由はないよ。ただの好奇心だ。心臓発作だったとか。お医者様がそう。ねえ、こんな無駄話をするためにここへ来たの。もちろん違うよ。まさか、そのディナーのお誘いに来たんだ。強い女性との夕食を楽しみたい。好きな店を選んでくれていいから。ん？マール知ってるでしょ、忙しいのよ。そんな時間は取れないわ。はあ、最近私と話をするときはいつも壁を作ってるようだ。そう思う？うん。あなたがいけないのよ、マール。連絡もなしに突然現れるから予定があるの。ならどうだろう、予定を変えられないかな。よければ、マール困らせないで。次は前もって電話してちょうだいな。そしたらディナーのお誘いも受けられると思うわ。パパは恥ずかしくないのかしら。不倫だなんて。裏切られたのはママだけじゃない。私たち子供も。残念だけどどうしようもないわ。ビクトールが全て壊してしまったの。大事なものを失った。パパがそんな人だったなんて。私の憧れで誰よりも尊敬してた。信頼してたのにパパには幻滅させられたわ。もう顔も見たくないわ。あの人と過ごした日々を思うと腹綿が煮えくり返るよ。幸せな日々が戻ってくるなんて考えてた。そんな自分が惨めで。惨めなんてママそんなこと言わないで。愛も信頼も消えてしまった。私はビクトールのことをずっと誇りに思ってきたわ。彼も私のことを。そうだったわ。でもパパは変わってしまった。これが本当の姿だったのよ。バカみたいだわ。いい夫を持てたことを毎日神に感謝してたのに。気持ちはよくわかるわ。まるで胸を引き裂かれてしまったみたいよ。もう立ち直れない、こんな仕打ちを受けて。どうしてこんなことに。私だって立ち直れそうにないわ。いいえ、マリソル、あなたは大丈夫。まだ若いもの、人生はこれからよ。だけど私の船は沈んだの。私には子供たちしかいないわ。あなたたちだけが支えだわ。おじさんか。よう、調子はどうだ。まあまあ。どうかしたのか。大学からまだ返事がないんだ。職探しも考えないと。ほほう、良識ある大人みたいな考え方をするようになったじゃないか。何なんだよ、またバカにして。母さんに言うならまだ帰ってないけど。バカにしたわけじゃないさ。そう。ああそうだ。それに話があるのはお前にだ。俺に？うん。ああ神様お助けよ。また尋問が始まるんだ。嫌だよ。何をバカなこと言ってるんだ。マルコス、まったく私に逆らうと怖いんだぞ。それは分かってるな。オーケー、何だって白状します。知らないことまで言っちゃうよ。
バットマンはブルース・ウェインで、スーパーマンはクラーク・ケントだ。でもロビンが何者かは俺も知らない。おい、ふざけやがってこいつ。それで？真面目な話があってきたんだ。うん、本当にマジの話？うん、そう、マジだ。なんだい？誘拐された時だが。そんな昔のことを忘れたよ、もう。犯人の顔は見てないと言ったな。なあ、確かにそう言ったよ。だって本当に見てないんだからさ。なんで？うん、お前の話だと、連中はお前に目隠しをした。ある特定の人物が来ている間は。そうだよ、ボスだと思う、うん、もしかしたら有名人だったのかも。だから目隠しを。うん、他には？他って？だから全部話す。おじさん、これどういうことなんだよ。尋問みたいだ。そうじゃない、マルコス、落ち着け。もう一度聞かせてほしいんだ。全部話しただろ。そのボスらしき男のことも話したよ。知りたいことに俺がちゃんと答えないと、蛇みたいにしつこく脅してくるんだ。蛇だと？そう、蛇みたいに嫌な感じだったよ。俺が提供できる情報はそれだけさ。どうしたの？何か分かった？かもしれんぞ。かもしれん。どうしたの？機嫌が悪いのね。まあね。車でもぶつけたの？オクタビオのやつとぶつかったんだ。パパの家の所有者とね。何言ってるの？どういうこと？あいつがフェリーニの屋敷を買ったのさ。オクタビオが？そう、僕の家を。だけど、お金は。さあ、知らないね。殺し屋の仕事でもしてるのかな。リカルド、やめて。ああ、ごめんごめん、つい。でもどうやって？おかしいわ、あの人にあの家を買えるはずがないもの。やつのことだ、悪どい手を使ったんだろうさ。うん、それ以外にあいつが大金を手に入れる方法はないからね。それにしても変だわ。おまけに奴は僕を侮辱しやがった。リカルド、落ち着いて。大事な話があるの。なんだい？オクタビオは娘のことで戦う気よ。だからあなたの助けがいるの。奴をあの子から遠ざけるためなら何でもするよ。法的にそうしてほしいの、嫌でなければ。何言うんだ、嫌なわけないだろう。明日役所に行って、アナルイサをあなたの席に入れてほしいのよ。マリソル、喜んでそうするとも。明日アナルイサは正式に僕の娘になる決まりだ。ん？なんだ、ベッドに持って行こうと思ったのに。ああ、パブロ、とっても美味しそうだわ。あなたってすごい。見た目はいまいちなんだけど、味はバッチリさ。本当？食べてみる。うん、美味しい。こんな朝食久しぶり、しかも自宅で。それじゃチップが欲しいな。うん、あげるわよ。じゃあキスを40回。40回？うん、もうキスはしないで。なんだか嘘みたいだ。これってドラマの撮影じゃなくて現実だよね。うん、現実よ。あのドラマは残念だったわね。うん、でもビデオは手に入れられるわ。本当？うん、おじさまに頼めばね。あの人、君のことが好きなの？いやね、違うわよ。ロベルトは家族みたいなものよ。欲しい？何？君の食べかけのパン？あのドラマのビデオテープ。欲しいよ。テープがあればいつでも見られるから、君を。ビデオで？本物がいるのに。裁判で戦いますよ、リオネル。裁判官がアナリサは俺の子だと認めれば、養育費を払ったり訪問したりできる。
本気か？もちろん。これ以上ないくらい。それしかないんです。水を差すようで悪いが、こういうケースは難しくて、誰かが傷つくことも。分かってます。でもはっきりさせないと。アナリサは俺の子だ。俺には権利がある。そうだな。だがかなり辛い経験になるぞ。特に子供には。じゃあどうすれば。裁判は嫌だけど、マリサルがあの子に会わせてくれないなら。分かった。じゃあ手続きを始める。何とかしよう。頼みます。失礼します。モラレス先生、お電話です。ありがとう、イネス。悪いね、話の途中で。いいですよ。私だ。何？分かった、すぐに向かう。何か悪い知らせ、行こう。車で話す。あの家を見張らせましたが、出入りするのはカセレスだけです。ペドロ捜査はきっと監視に気づいてるんだわ。しかしお子さんたちの前には現れた。あれは挑戦状だったのよ。私には姿を見せたくないんだわ。もしもし、カープランか。どうした？ああ、ここに。今変わる。何？え？何があったの？分かったわ。追って指示を出すから、それまでは何もしないで。絶対そこを動かないでよ。工場で事故よ。かなりの被害が出てる。破壊工作かもしれないわ。4時半に国防大臣と会議です。大臣のオフィスで。ああ、ありがとう。お礼は結構です。仕事ですから。先生、お望みなら今すぐ辞表を書きますけど。ミルドレッド、やめてくれ。他の仕事を探すわ。面倒が減って助かるでしょ。だって私がこのままここにいたら色々。もういい。そんなにわしを責めんでくれ。そうじゃなくても悩みが多いのに。一つ減らしてあげる。君のことは悩みじゃない。いいえ、そうよ、ビクトール。家族の方が大事なんでしょ。比べられんよ。そうね、比べ物にならない。私のことはいつでも捨てられるけど、家族は違うもの。家族が上よね。話があるんだ。失礼します。はっきり言って父さんには失望したよ。もういい。やめろ、ルチアン。お前には関係ない。いや、関係ある。僕の父親が僕の母親を裏切ってたんだ。二人とも僕には大事な人だから。だから僕からも言いたいことがある。聞いてもらうよ。いや、とは言わせない。思ってたよりひどいわ。原料を調合する実験室で薬が漏れたのよ。作業員が5人死んだわ。死んだのは地元で雇った何の技術もない連中で、代わりはいくらでもいますよ。そういうことを言ってるんじゃないの。いろいろと面倒なことになるわ。カプランだけじゃこういう事態を処理できないし。どんな事態でもカプランには無理ですよ。奴が逃げ出したとしても驚きませんね。マティアス、死人が出たのよ。それが何よりも厄介だわ。このままじゃあちこちから疑惑を招いてしまう。同じ日に同じ場所で5人も心臓発作で死ねば誰でも変に思うわ。ですが我々のことは分かりませんよ。あの土地はカセレスの名義です。だけど彼の名義になったのはつい最近で、工場はずっと前から稼働してたのよ。ネルソンの名前が出たら。もうパトリシアとは離婚してるけど、それでも私たちには近い家族みたいなものよ。私たちも疑われるわ。証拠を消しなさい。
というとつまり。そうよ、きれいに消してしまうの。生存者は一人もなしにして、すべて消し去るの。マティアス、何も残さないように。死体も処分するのよ。ありがとう。手続きは完了です。全部整ったのね。よかったね。これで本当に親子だ。嬉しいかい？ちょっと待ってくれ。オクタビオ、何しに。失礼、私は弁護士だ。その書類は受け付けないでもらいたい。残念だが遅かったようだな。ほんの数秒前にアナルイサは正式に僕の娘になった。アナルイサ・フェリーニ、いい響きだ。うん。